ああ、じゃあ後のからちょっとあの端にちょっとね。はい、来たよ。すごい色なんかすごいね、シンプルに。これは誰を推してるかもとても分かりやすい。じゃあ一応聞きますね。はい、レイカさん一体今回誰について語ってくれるんですか。ももいろクローバー Z についてです。なるほど。え、その可愛い喋り方でパッていける？大丈夫？1分間よ。あの、舌が出てるんですけど、喋ってるの頑張って聞き取ってください。舌が頑張って聞き取ってくださいと。お客様もね、ぜひともご清聴で頑張って聞き取ってみてください。準備よろしい？はい、OK。 いいですか？見やすいようにね。じゃあこっち移動していきましょう。それではレイカさん、制限時間1分間です。どうぞ。このモノクロの曲に合わせて、おお、どうも、準備しているのが私です。この1年前に私は練習中に落下して骨折し、靭帯を切断するという大怪我で、大会に出られなくなってしまいました。チアが大好きだった私は本当に悔しくて、毎日毎日泣いてすっごい辛い日々だった時に、ニュースでモノクロのレニちゃんが私と全く同じ骨を骨折したというニュースを目にして、その直後のライブに行ったのですが、その時にレニちゃんはそんな怪我の辛さとかみじんも感じさせないようなパフォーマンスで、終始私たち一人一人の顔を見ながらずっと笑顔で歌い切っていて、そんな姿に私はすっごく励まされました。そしてそんなももクロの5人とたった一度だけ会うことがあって、その画像がこちらです。で、私はその出来事をレニちゃんに伝えたら、もう絶対怪我するなよって笑顔で私の肩をギュッと掴んでくれて、その服は洗わずに取っといてあります。私はその高校生活で楽しかったことだけじゃなくて、辛いこととか苦しいこととか本当にいっぱいあって、なんか夜寝られない時とか学校行きたくないなって時も、いつもももクロの曲を聴いてすごいその時励まされて、今でもももクロの曲を聴くとその時の気持ちとか思い出しちゃって、でもだから私は今こうやって元気で皆さんの前に立ててるのはももクロが支えてくれたからだと思っています。私はももクロが大好きです。ご清聴ありがとうございました。頭骨の頭骨です。そうです。そこを怪我して見に行ったら、もう怪我すんなよって言ってくれて、よかったですね。なんかね、途中からレイカちゃんの話なのかももクロちゃんどっちか分かんなくなるぐらいのいい感じのね、感情が入ってまして、よかったです。これからもぜひとも押してくださいね。レイカちゃんでした。ありがとうございました。さあ、折り返し。ました。あの、無事中継取れましてね、本当になんか本当なんだろう、花の差と言いますかね、もう競馬でいうとね、すごい僅差でございましたよ。僅差なんですけども、まあ一応結果は結果なんでね、ちょっと優勝者の方はね一人だけいるんで発表したいと思います。ちなみに自分が優勝してるなって思う人は手挙げて。あら、自信ありげがこちら。なるほど、わかりやすい。キモーターセブンはこちら。優勝者決まったら大きな拍手をお願いいたします。それでは行きましょう。ユニドル2018サマーフェスティバルオタクドバトルで頂点に輝いたのは、早稲田大学モモキュンレイカレイカちゃん優勝ということでございました。おめでとうございます。え、本当全然自信なかった？全然なくて、あの、今モモキュンメンバーみんな、あの、焼肉食べに行っちゃってて、あの、誰もこの瞬間見てくれてないので、皆さんがいてくれてよかったです。ありがとうございます。なるほど、メンバーね、あの、ちょっとね、お腹が空いちゃったって、ね、一生懸命踊ったからね。おめでとうございます。そんな受賞されたレイカちゃんにはですね、あの、商品として夏にぴったりのアイスが贈られますのでね、焼肉屋でね、焼肉食べたらアイスも食べてください。おめでとうございます。というわけでございまして、こちらね、素晴らしい。やっぱ1分って短いよね。1分だったら結局めちゃくちゃ羽端10個あげたりとかしかないもんね。そんな中、愛は伝わりました。皆様ね、ありがとうございます。というわけでございまして、改めましてオタク